ディズニーは。そう、東京ディズニーランドに来てます。ディズニーランドのポップコーンを全種類食べるまで遊べません。え4種類目カレーポップコーン。カレーポップコーン食べられるやつだよ。椅子に座ってる。でも並んでる間に食えるねこれ、うん、カレー終了、うん、ダメでしょ。今ブラックペッパー、うん、ブラックペッパー並んでます。ただ問題点があって深刻な水不足。水分取ってないからね。やばいよね。でしかも辛いカレーが、ブラックペッパーも辛い、うん、飲み物売ってなかったよ。閉まってた。閉まってたって俺のせいじゃないよ。この役立たず。次は？次はミルクチョコレート味を狙います、うん、ミルクチョコレート味はファンタジーランドのカルーセル横にございます。もう結構お腹いっぱいなんだけど。この役立たずまだいける？うん。このガラスの靴屋さん行きたいんですよね。あシンデレラ町のとこ、うん、あるあるある行ったことだけある、うん、なんか誰か割ってた気がするな。ガラスの靴？靴っていうか、あガラスの商品がいっぱいあるじゃん、はい、うん、なんか落として割ってたけど、なんか、あ、いいですいいですとか言ってたよ。まあまあそうなります、うん、しょうがないです。心の中で多分庭にゆっくり渡ってるんですよ。ブブブブブ。値段にもよるからね。ここのそのガラスの靴屋さんに確かなんかすっごい高いやつ売ってるんですよ、ね、OKOK、うん、あとこのディズニーランドの中で一番高いものはみこしという話。みこしなんて売ってんの、うん、ブラックペーパーちょっとしょっぱくない？結構しょっぱいんだけど。塩味、うん、ポップコーン以外のものが食べたいよ、まあ、ターキー食べるっていうか飲むのはちょっとしょうがない、もう水分が吸われちゃうから、うん、ターキー食べられないよね。ターキー並んでるよ。ターキー超並んでんのマジで。もう見えるか分かんないけどいい匂いもするよ。あれは多分もう並ぶだけで30分以上かかるよね、うん、そんな時間は我々にはない。あでもあのハニー味が売ってんのがハニーハントの方じゃん。あそこってなんかお店がいっぱいあるじゃん。あ本当ですか。そこで水分を補給しよう。うん、え、ミルクチョコレートを買ってハニーに行ってる間に買う。だからミルクチョコレートとハニーは一緒に食えばいいんだよ。その。で、あそこはハニーも、うん、なんだっけ、トゥーンタウンだからさ、こうやって座れるところがあるから、そこで飲み物とポップコーンを食う。そんな頭悪い子、そんな頭悪い子雇ったかな俺。オッケー。私もそれを今考えていたところです。でしょ、うん、うちだって以心伝心だから。なんでなんで。俺のブラックペッパーは終わり。なんとこれ4個溜まってるからね。、うん、母ちゃんが意外に食べられるからね量、うん、なんか一箱分くらいで終わりかなって思ったけど全然普通に食ってるし。OK まだいた猫。そう猫がいるんだよね。お来た来た。警戒してる。両方は映らん。あげていいの？よくわかんないけど。ダメです。猫はこれを食べてはいけない。ターキーとかだったら大丈夫そうだけど。あの塩分がしょっぱいの。ターキーの中の方の味付いてないところだったら、かろうじて。あと油が多いのね、あれ。よし。はい、終了です。
った。逃げられた。仲良しの合図を送ろうとしたらダメだった。よし、じゃあ次行きましょう。行きましょう。レッツミルクチョコレート。もう無理だよ。ミルクチョコレートとか無理だよ、もう。よく片付け。飲み物をゲット。やったね。まあ今、エレクトリカルパレードが始まるっぽいんだけど、まあ食ってないからね。ポップコーン食ってないから見れないから。こうなのか。じゃあ水分を補給してまた飲み物飲み物じゃないやポップコーン食べましょう。そうしましょう。あ、ありがとう。はい、はい、じゃあ飲み物片手に行ってきます。ミルクチョコレートか。ミルクチョコレート空いてるね。皆さんだって見てますか。はい、6種類目ミルクチョコレート、ミルクチョコレートポップコーンゲットだぜ。次はハニーを目指してちょっとハニーハントの方に行きましょう。行きましょう。トゥーンタウンの方ですね。みんなエレクトリカルパレードのあれ超空いてんだけど。もう買っちゃうじゃん。はい、ハニー。じゃあこっちに座ってる人たちがみんなハニーに並んでる。もう無理なんだけど。そんなんだったら。いい匂い。こっちが。うん。うわあ甘い匂いだね。なんか。香り。プーさんがプーさんではなく。就職しています。プーさんこれ痩せるんじゃんってやってたら多分。俺これやろうかな痩せるために。それですね、うん、ここでずっと回し続ける家に。超大変。奴隷なんだけど。ここはシンデレラの可愛いのですね。可愛く描いてるんですね。シンデレラ6つ目ハニー味です。どんなボスコだねベビーカーを使って。マキナさんがだいぶ頑張りました。だいぶ頑張ったね。あとちょっとじゃん。すごいですね。あとこれくらい。まあ書き込むよ。頑張ってください。はい、じゃあ最後ミルクなんだっけこれ。ミルクチョコレート味。ミルクチョコレート書き込みましょう。書き込んでください。うわあ。いけ。うん。見えない。もう無理だよ。もう無理。やったです。じゃあ最後。のソルトはトゥモローランドの方なんで行きましょう。まあ、今何時ちなみに。でもそんなに時間食ってないよね。7時49分です。あ、そうだね。いい時間いい時間。とっとと食ってとっとと遊ぼうよ。遊びたい。ハニー、まあ、結構残ってんね。はい、だってずっと私だけ食べてますよ。行くぞミカミックス。よし行きましょう。ノルマらしい。どんくらい、こんくらいかな。あとこんくらいですね。あ、そんくらい。あ、今あのエレクトリカルパレードが始まっちゃってね、あの奴らに囲まれました。囲まれちゃってるんで向こう側に渡れないんだよね。なんでちょっと待機。じゃあしょうがない。取るだけ取ってあげるよ。どれ。あ、これあの人たち。トルーパーみたいな人たちでしょ。あ、まあ、でも食ってないからね。行こう。あーあらあら、あっちでも、こっちでしょ。だってほらあのポップコーンだよ目指すのが。逆逆。なんで。ラストポップコーンです。ラストポップコーン、ソルトポップコーンですね。じゃあこれを買って、はい、最後、うん、中で食べよう。はい、じゃあ最後の塩塩ですね。
どっちかな、あっちの方で食べられるところが、入れるところがあるんで、はい、こちらはただいま開発中の、あ、そうだね、開発してるね、はい、あちらの南角のそびえ立つように新しいアトラクションでございます。そちらの隠れミッキーじゃないですか。おおお、本当だ、ミッキーだね。あの中、あの中、あの中、トゥモローランドテラス、うん、勝訴。はい、じゃあ、ポップコーン味ですね、最後の、ソルトが、まあ、残ってるんですけど、これまあ硬いでしょ、食べられるでしょ。食べられないの、これ、食べてる間に最後の一番下のさ、はい、こっちね、完食でご褒美っていうのがあるんで、はい、これちょっと買ってくるからソルト食べてて。わかりました、うん、一応全部キャラメル、醤油、バター、ミルクチョコレート、カレー、ソルト、ハニー、ブラックペーパー、バーベキュー、はい、うん、でタワーがこんな感じになってますと、はい、ということで、一応チャレンジ成功と、はい、まだ食ってないけどちょっと買ってくるんで、はい、わかりました、うん、楽しみにしてて、はい、じゃあちょっと俺はご褒美を買いに行ってきます。なんか、ね、なんだろうな、ミカミックスがですね、ご褒美を買いに行くとか言ってね、とか言っちゃったんですよ。塩もね、もうすぐ食べ終わります。とりあえず座ってください。見える、見えるね、ので食べきります。完食、頑張った、あったい。なんだ、なんか買ってきた。買ってきたよ。おー、はい。これ、うん、35周年。わーい。35周年の。35周年の。これ何？ポップコーンマーケットですね。ポップコーンマーケット。ご褒美。ご褒美。全部多分ポップコーン食べたからさ。うん、頑張りましたよ、私。35周年のね、うん、やっぱり、ご褒美。はい。どうぞ。はぁ何言ってんの？じゃあポップコーン制覇したから、うん、ポップコーンがいいでしょ。いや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 、もういらない、もういらない。35周年の、もういらないよ、はい、うん、35周年おめでとう、ミッキー。はい、じゃあ完食おめでとう。あ、 ありがとうございます。わーい、わわーい。立つのかな。よいしょ、食べる。わわわわわーい、キャラメルだ。キャラメルだね、最初の。はい、じゃあ食べて。なんか自動的にパカって閉まるシステム。拒んでるよね、なんか。美味しい。美味しい。美味しいよね。ポップコーン。ああ。美味しい。勝訴。勝訴。勝訴したからね、35周年の。バケットが見事勝ち取りましたんで。やったね。はい、じゃあまあこんな感じで、はい、ディズニーランドでやったってことは、うん、これ C でもできるんで、C の場合はちょっと今回のね、まあいろいろなあれを踏まえて、暗かったからねって言ってもね、はい、その外がね、うん、何を言ってるかちょっと分かんないですけど、C ってなんだろう、あ、 ABC 的なね。そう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 、 D 的なね。そう、 B やっちゃ、 B やって C ができるってこと。今 A だとしたら、あ、え、ディズニー A なんですか、ここは。混乱の国民。あ、そういうことか。じゃあそんなわけで、はい、無事、ポップコーン全種類制覇しましたので、ご褒美とともに、じゃあ1アトラクションくらい乗れるかね、多分。一回みんな動画のこの辺にあるこういう形のマークを押すんだよ。いいね、よろしくね。よろしくね。じゃあまた次回、またね。じゃあ全部食べ終わったんで、うん、シンデレラ城へ行きたいみたいです。シンデレラ城に、はい、お姫様、多分こう。そっちから行った方がいい。